メガネコチャス、ジーソーレゴブルだ、ヒラヒラ。はい、今回紹介するレゴはこちら。はい、こちら、レゴシティポリスカーです。はい、今回はこちらを組み立ててレビューしたいと思います。はい、こちらは去年発売されたレゴシティです。外箱はこのようになっていて、レゴシティのポリスカーって結構モデルチェンジがされてるんですけど、今回のポリスカーはめちゃくちゃかっこいいです。はい、箱の後ろはこのようになってます。こちらの定価は1180円で、ピース数は94個です。ではこちらのレゴシティポリスカーを組み立てます。完成、レゴシティポリスカーです。はい、完成しました。ちなみに全部で10分かかりました。このポリスカーなんですけど、僕が今まで見てきたポリスカーの中でめちゃくちゃかっこいいです。これが1000円以下で買えるのはめっちゃ安いです。はい、ではまずはミニフィグを見ましょう。今回付属するミニフィグは1体です。全体をぐるっと見回すとこのようになってます。右手にはライトを持っています。では続いてはこちらのポリスカーを見ましょう。全体をぐるっと見回すとこのようになってます。今回のポリスカーのカラーは青色がベースで、差し色に白色とネオンイエローが使われています。じゃあ近くで見ましょう。まずこちらがフロント部分です。この正面のヘッドライトは少ないパーツでよく作られています。個人的にはこのグリルパーツがいい造形をしています。横から見るとこのようになっていて、これはプリントパーツになっています。ああ、そうそう、ちなみにこれ言うの忘れてたんですけど、今回のこちらのポリスカーなんですけど、なんとシールは一切ありません。これシールなしでこの完成度はめちゃくちゃ素晴らしいと思います。そしてボンネットはこのようになっていて、パトランプはブルーのクリアパーツになっています。後ろはこのようになっていて、後ろについては意外と結構さっぱりとしています。個人的にはここはもうちょっと造形は欲しかったなって思います。タイヤはこのようになっていて、そういえば最近のレゴシティのタイヤってこんな感じのタイヤ多いですよね。タイヤがついてますので、このように転がし走行で遊べれます。では付属のミニフィグを乗せます。乗せ方についてはいつものレゴシティと一緒です。よっと。でミニフィグが持っていたこのライトはこの部分にセットすることができます。でこのまま閉じれば、はい、ミニフィグを乗せるとこんな感じです。個人的にこのヘッドライトがなんかビーム放題みたいで結構好きです。ちなみにこのライトは反対側にも取り付けることができます。反対側につけたらミニフィグが乗っていることがわかりますね。じゃあ最後にいろいろ比較しましょう。まず吸盤のスピードチャンピオンと並べるとこんな感じです。横幅については吸盤のスピードチャンピオンとほぼ一緒ですね。長さについてはスピードチャンピオンの方がちょっとだけ長いです。じゃあ続いて今のスピードチャンピオンと並べるとこんな感じです。もう大きさが全然違いますね。横幅についてはおよそ 1.5 倍ぐらいは長くて、全長についてはこれだけの差があります。では最後はこちら、じゃん。僕が作った変形型ロボポリスガーディアンのポリストライカーと並べるとこんな感じです。いや、もうこれはね、もう比べ物にならないぐらいめちゃくちゃでかいです。はい、ポリスガーディアンロボに合体させてみました。ちょっと画角に収まらないんですけど、大きさはこれぐらいあります。いや、にしても自分で作って言うのもあれなんですけど、ポリスガーディアンロボめっちゃかっこいいですよねあ、そうそう、余談なんですけど、本来このポリスガーディアンロボは実は全体的に青色の予定でした。ただ青色だけだとなんかちょっと物足りなさがあったのと、個人的にはせっかく5体合体するので、どうせだったらスーパー戦隊カラーにしたいなって思って、このようなデザインになりました。こちらのポリスガーディアンロボは JBF2023で展示します。気になった方はぜひ生でご覧ください。生で見た方がめちゃくちゃ迫力があります。はい、レゴシティポリスカーはこんな感じです。はい、ということでレゴシティポリスカーを組み立ててレビューしていました。まずこのポリスカーの造形自体が今まで組み立ててきたポリスカーの中ですごいかっこいいデザインとなってます。で、あとはパーツが少なくて作りやすいので、初めてレゴシティを作る人にはめちゃくちゃおすすめできます。個人的にはシールのシートがなくてプリントパーツで再現されているところがとてもいいと思いました。はい、以上ひろげでした。ありがとうございました。
はい、動画を最後まで見てくれてありがとうございます。僕のチャンネルに登録していただくと最新の動画がいち早く見れます。チャンネル登録や熱い高評価どうぞよろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。ほんならー、イエーイ。